皆さんこんにちは。ジャパニーズポッドキャスト with 花へお越しくださりありがとうございます。このポッドキャストは日本語を勉強中の方へ向けたポッドキャストで、日本の文化やニュース、また私の個人的な体験だったり経験など様々なことを日本語でお送りしています。皆さん元気にお過ごしでしょうか？今日本は本当に寒くなってきて、東京で雪が降ったりと冬を感じる日が続いています。毎朝布団から出るのが本当に大変というか辛くて、寒い寒いってなりながら朝を迎えてます。逆に今真夏でとっても暑い暑さと戦っているという方もいるかもしれませんね。今回のテーマですが、もうすぐ新年2025年ということなので、言語学習の目標ゴールの設定方法とそれを実際にどうやって実行していくかです。皆さんは新年が近づいてくると1年を振り返ったり、または次の年の、ゴールだったり目標とかやりたいことなど書き出したりする方ですか？私は結構そういうのをする方です。毎年年末年始には時間をとって振り返りだったり、次の年の1年のやりたいこと、行きたいとこなどを書き出したりしています。でもそんな時に1年前の書いたものを見返すと、あれこんな目標あったっけとか、こんな行きたいとこあったんや、完全に忘れてたわみたいな感じで、ゴールを忘れてしまうということもあるんではないでしょうか。私もないと言ったら嘘になります。言語学習に対しても同じで、年の初めは今年は絶対日本語勉強するぞとか、テストの N1 パスするぞみたいな目標があっても日々忙しくて、忘れてしまったり、勉強する時間があまり取れずに1年間経ってそういえば1年の初めはあんなにやる気あったのになみたいな感じで思う方もいるかもしれないですよね。なので今回はまずどうやってゴールを設定するか、目標を立てるか、そしてそれを実際にどうやって実行していくかについてお話しします。2025年には皆さんの日本語だったり、または学んでいる違う言語、その他の目標なんでもいいんですけど、それが着実に進歩するように今回一緒にゴールを設定したり考えてみたりしてもらえればなと思います。私の経験とか、その他調べたことなどを混ぜながらお話ししていきます。まずゴール、目標の立て方です。3ステップあると思っていて、1つ目は自分を知ること、2つ目が、1年のゴール、またはクォーター3ヶ月のゴールを立てて、それを1日だったり1週間の行動計画、または行動できるようなタスクまで落とし込むこと。そして3つ目が成長が見られるような記録をすること。そしてそれを振り返りできるようにすることです。では1つずつ説明していきます。まずは自分を知ることです。なぜ私は日本語を学びたいのかとか、なぜ日本語のテストに合格したいのかっていうのをもう一回自分に問いかけてみて、それを明確にする必要があると思います。なぜって自分にもう一度問いかけてみて、自分を深く知ることで日本語を勉強する理由が明確になって、やる気がない時、疲れている時だったり、もう難しいし諦めようかなって思った時でも、その最初にあった気持ちとか目標を見ることで、よし今日ももうちょっと頑張ろうみたいな感じで思えると思います。本当に理由は何でもよくて、皆さんご自身に聞いてみて、それを書き出してみてください。本当にノートに書き出してもいいし、スマホのメモに書いておくとか何でもいいんですけど、それをやってみてください。自分を知ることで飽きない、そして嫌いにならない勉強法が見つかると思います。そして皆さんが何をするのが好きかも考えてみてください。スポーツが好きな人、ギターとかピアノとか音楽が好きな人、それを練習している人、料理、ゲームとか読書とかいろいろあると思います。ジムに行くのが好きとか、皆さんの趣味、その好きなことをまず考えて、それを日本語でできるように目標だったりゴールを設定するのもいいのかなと思います。そして次は1年でどんな目標を達成したいか、または1年が長すぎるという方は3ヶ月の目標を書いて、それを達成するために毎日何をすべきか、または1週間で何をしていくかまで細分化して計画を立ててみてください。例えば、日本語の本を4冊読むのが1年の目標だとしたら、クォーターで3ヶ月で1冊ですよね。
じゃあその1冊の本が何ページあって1日何ページ読んだら3ヶ月で読み終わるのかみたいな感じで、じゃあ毎日3ページ読んでいこうというふうに計画を立ててみてください。毎日が難しい方は1週間単位でもいいと思います。日によってとっても忙しい日、もうどうしても勉強を割く時間とか趣味に割く時間がないっていう方もいるかと思うので、1週間単位での計画でも大丈夫だと思います。そして1ヶ月単位の目標というか計画だと、人間って本当にすぐ忘れる生き物なので、1ヶ月もあればその1ヶ月前にやりたかったことなんて簡単に忘れていると思います。なのでせめて1週間単位、できれば毎日やることのリストを作ってみてください。あとは自分を過信しすぎるのは良くないと思います。もちろんその日本語がスラスラ話せるネイティブレベルになるっていうのが目標の方もいるかと思います。そういった方はもうできるだけ多くの単語を覚えて、もう一生日本語を聞いてみたいな感じでやるのが理想という方もいるかと思うんですけど、現実的に考えて自分はどのぐらい時間があってバーンアウトせずにずっと日本語を勉強し続けるかっていうのを考えて、現実的なリアリスティックな目標を立てることを意識してみましょう。そして目標を設定する上で最後に、皆さんが進歩が見れるようにすることが大事だと思います。私がそうしていてよかったなって思います。ハビットトラッカーみたいなもので毎日着実に今日もやったよしみたいな感じで、進歩を確認するのもいいと思いますし、日本語の話す練習として自分の音声を録音したり、動画を撮って話してみたりして、もちろんそれはスピーキングの練習にもなるし発音の向上の練習にもなると思うんですけど、後から見返した時に自分ってこんな時あったんや、でも今の方が成長できてるよなみたいな感じで、さらに続けるモチベーションになると思います。私も英語を勉強している時、今日の一日を英語で説明する練習みたいな感じでボイスメモで話す練習をしたり、発音練習をしたことを何回もあるんですが、それを1年後とかに聞き返すと、1年前全然英語話せてないやんってなります。このいいとこは今でも私は英語を話すたびに文法ミスってるなとか、言いたいこと全然出てこうへんとか、スラスラ話せない、もっと上手い表現あったのになとか、後から思ったり話しながら気づいたりとか、そういったことがあるんですが、昔のそういう音声とかを聞くと、いやこの時より全然話せてるやん、だから大丈夫普通にコツコツもっと勉強していけば大丈夫よっていう自分のモチベーションを保つものとして使える気がします。なのでその日々の行動を習慣化する上でトラッキングも大事ですし、後からちょっと振り返った時に自分やってきた、頑張ってきたっていうモチベーション、自分を励ます材料としても使えると思うので、やってみてください。あとは日記とかでもいいと思います。日記も、日本語を書く練習だったりタイピングの練習にもなると思うので、日記はすごくおすすめです。では次、実際に目標が決まった、毎日やることも決まったってなったら、それをどうやって実行していくかですよね。日本語を勉強したいって思っていてもシンプルに時間がないとか、人それぞれの理由はたくさんあると思います。そんな中でも、ちょっとずつでも実行していく方法なんですが、まず一つ目は朝にやることです。これは私が朝の方がいいなって思っているんですけど、朝に5分でもいいから早く起きて毎日一つずつ新しい単語を勉強してみるとか、そういうのがおすすめです。私はどっちかっていうと朝型の人間だと思うので、朝が一番エネルギーがあって集中できて、夜はもう疲れて何もやる気がないという状態です。なので朝に自分のやりたいことをやるっていうのが一番いいかなと思います。朝だと別に誘惑とかもないですし、疲れたとかっていう体力的な問題もないと思うので、朝の時間に語学の勉強をどうやって避けるかっていうのを考えてみてください。例えば朝に音楽を聴きながら朝の準備をするっていう方だと、その聴く音楽を日本語に変えてみたり、何も聞いていないタイプの方だったらちょっと朝は日本語のポッドキャスト聞いてみようとか、何でも YouTube のビデオを流しておこうとかでもいいと思います。あとは通勤通学中に時間がある方は、朝は日本語の勉強をする、ポッドキャスト聞いたりフラッシュカードの
アプリで単語を勉強したり、Kindle とかで日本語の本を読んでみたり、そのような感じで朝の時間をどれだけ有効活用できるか考えてみてください。やっぱり学校終わった後、仕事終わった後だと、なんか単語の勉強しようっていうよりかはもう YouTube なんかだらだら動画見ようとか、インスタスクロール、TikTok スクロールしようっていう感じになってしまうと思うので、できるだけ朝の時間を有効活用してみてください。そして皆さんが現在している習慣と一緒にやるっていうのも大事だと思います。例えば私だったら朝絶対コーヒーを飲むんですけど、コーヒーを飲む前にデュオリンゴ一つやろうとかで、デュオリンゴやってからじゃないとコーヒー飲めへんみたいな感じにしていくと、自分にちょっとなんかミッションを課せるし、コーヒーがリワードみたいな感じになると思うので、おすすめです。そして私は、出かける準備をしている間とか、暇があるときはポッドキャストで何かを聞いています。2025年はスペイン語を真剣にちょっと勉強したいなと思っているので、最近はスペイン語のポッドキャストをよく聞いています。まだ全然わからないことの方が多いんですけど、それでも耳を鳴らす練習だと思ってスペイン語のポッドキャストをかけています。あとは言語の勉強は本当に復習リピートっていう感じだと思うので、5分暇な時間を見つけて、そこでちょっと暗記とかのフラッシュカードで復習してみるとか、もう本当に何でもいいので、隙間時間をどれだけ有効活用できるか考えてやってみてください。また休日めっちゃ時間があるっていう時は、YouTube の動画1本見て、そこから単語を覚えていって、スピーキングの練習もしてみたいな、オンラインクラスを受けてっていうのも大事だと思うんですけど、平日の仕事疲れたり学校疲れたり、そういった時にできることも考えてみるのもいいと思います。結局そういう小さいことの積み重ねだと思うので、疲れてるけど10分ぐらい時間がある、寝る前に何かできることはないかなっていうので、そういうところを有効活用してみるといいと思います。あとは単語を覚えるのとかはスペースレペティションとかを使って夜に勉強して朝に復習して、そしてその単語を忘れる前にもう一回復習してみたいな感じで、暗記とかいろんなツールを使えば簡単にできるかと思うので、そういうのを使って地道ですけど何回も復習して、何回も復習して頑張ってみてください。あとここでめっちゃ日本語の学習にいいなと思うツールがあるので、それをご紹介して終わります。それは Japanese.io というものです。これは日本語の単語にこのカーソルを合わせると、振り仮名と英語の意味をその場で出してくれて、いちいち意味を調べる手間が省けるツールになります。日本語の中級ぐらいになってきて読める漢字も増えてきたけど、まだまだわからないものがあるという方はぜひ一度使ってみてください。そして私のこのポッドキャストのトランスクリプトもすべて、Japanese.io で見ることができます。Google エクステンションで入れておけば、日本語のサイトを見ているときにわからないものがあれば、それをいちいち調べる必要がなくて、簡単に意味とかを出してくれるので、めちゃめちゃ便利だと思います。英語で日本語を勉強している方限定にはなってしまうんですが、もしよければぜひ使ってみてください。これはスポンサーとかではなく、本当に役に立つツールだなと思うので、皆さんよければぜひ使ってみてください。あと今すぐできることとして、スマホの設定を日本語にすること。これも本当に簡単ではないですけど、やっぱりスマホって毎日使うもの、毎日目にするものなので、できるだけ自分を日本語の環境に置こうと思ったら、スマホの設定とか身近なものを日本語に変えてみるっていうのもいい、方法だと思います。今回は言語学習の目標設定方法、そしてそれをどうやって実行していくかについてお話ししました。言語を勉強するのって本当に時間がかかることなので、それをまずやろうって決めた時点でもう皆さん本当にすごいことだと思います。それを毎日続けようって思っていたり、それを目標にして行動計画立てたり、全員が全員できることじゃないですよね。なのでまず一旦自分を、褒めてあげてほしいです。自分できるよ、やればできる、すごいじゃんみたいな感じで。そしてゴールはやっぱり振り返りが大事だと思うので、ゴールを立てて毎日実行していきながらも振り返って
今週は何をやった、何をできたとか、そんな感じでやっていってもらえればなと思います。で、やっぱり目標を立てた時に、あの人は毎日2時間も勉強するやん、だから私もやらなとか、あの人はなんか成長めっちゃどんどん早いのに私全然まだまだ喋られへんとか、そんな感じで人と比べてしまう時があるかもしれないんですけど、本当にみんな人それぞれ自由に使える時間だったり、生活の状況だったり、前提知識とかも違うと思うので、人とは比べずに皆さんご自身に合ったペースで勉強頑張ってみてください。そして2025年は私もこのポッドキャストを、どんどん投稿していく予定なので、このポッドキャストも、これからも聞いていただければなと思います。そして最後にお知らせなんですが、現在 YouTube と Patreon でメンバーシップをやっています。そこに参加していただいた方にはすべての動画のトランスクリプトが見れるようになっています。Patreon のスーパーサポーターに入っていただいた方には、スーパーサポーター限定のエピソードなども配信しています。ぜひメンバーシップへの参加お願いいたします。お待ちしております。今回はここまでになります。今回も最後まで聞いていただき本当にありがとうございました。ではまた次回のエピソードでお会いしましょう。それでは。